とぶり。今回は信長の野望申請実況していくんだぜ。長い長い武田家の戦いは今回でようやく最終回。やりきるつもりだったがかなり長い戦いになってしまったな。天下統一にはまだまだというのがあれだけど。いろいろご意見はもらったが、島津家を滅ぼして私的には満足する予定なんだぜ。ちょっと長くなりすぎた感があるのもあるしな。ああ、サクッと終わらせて次に行きたいところなんだぜ。じゃあ、さっさと島津家を始末してしまうか。残り7城、一気に攻略したいところなんだぜ。現在の最大の問題は家内市場。もう少しで攻略できそうな気配はあるんだが。もう少し兵を出さないとまずいかもな。オーバーキルするくらいでちょうどいいかもな。前回ラストで攻略した日の営業がピンチ。包囲されたな。援軍が、間に合わず陥落。島付けの余力はなくなってると少し侮ってしまったな。最後まで気を抜かずにやれ。そうだな、島付けは強い。その大前提は忘れちゃいけないな。となれば、日の営業攻略まで他で攻勢に出て島付けを消耗させるんだぜ。この5人を呼んでまだ消耗戦をやるのか。戦力差が逆転したからこそ数で押すんだろ。息をつかせぬ攻勢で一気に余力を奪い去るんだぜ。島津家最後の砦で、人吉城を攻めるんだぜ。城主は幾度となく戦った鬼島津。鬼島津が城主でなくなればかなり楽になるはずなんだぜ。勝頼だけじゃなくみんなで一気に攻め落とすぞ。いかがしましょう。ついて参るのです。義久は撃破できないが減らすことはできたな。引き上げてくれたら攻略できそうな気配がするけど。援軍出せる城はないな。ほとんどが消耗というか、荒れてて城兵の上限が低いからな。内政が終わっているところから呼ぶしかない厳しさ。収入があれば国田隊とか、そういうのを獲得しておくべきなんだろうけどな。お金は常にカツカツだ。日の江城に結構集めたな。家内市場はゆるゆる包囲中。強行するだけの余裕はないからな。敵勢打ち払ったぞ。戦です。みんな備えなさい。敵軍退けたぞ。榊原さん頑張れ。勝頼、義信、榊原さんの3人がまともに戦える男衆だからな。残りは姫武将より仕事できないのもいるから。ほんと厳しい世の中になりつつあるんだぜ。この後の武田の弱女性が強くなるだろうな。それこそ逆大奥になるかもな。今やってるあれな、勝頼亡き後は勝頼の娘が後を継ぐだろうからな。大奥に入る条件は馬に乗れるかどうかだからな。突撃レベル5以上は欲しいな。北条家とはずっとも。チャチャさんがヨドドのモードに突入してる。あの顔は少し悪意を感じるな。悪女感がすごく出てる気がする。味方次第では強い女性のイメージなのかもだけどな。耐久は削り切れそうだけど。腰ろうろうが尽きたな。最後の抵抗を排除できるか。人吉城はこのまますんなり落ちそうな気配があるな。鬼島津は諦めた。諦めのいい男ではないと思うんだが。これはいける。火の江城も強行開始。皆の者、戦の支度だ。軍隊戦になります。陣を構えなさい。家内市場より先に人吉城が起きた。鬼島津は大して抵抗しなかったか。ありがたい話ではあるけど。人吉城攻略組には泉城を目指してもらうんだぜ。どんどんなんかしていけ。あとは後方にいる姫たちを前線に連れてくればさらに戦えるんだぜ。感謝いたします。霊将院もそろそろヤバそうな気配がするけど。かたじけない。続いて火の江城を攻略。これでなんかの準備は万全だな。縄に繋いでおきなさい。ここで乳母貝さんとおさらばか。乳母貝さんとも長く戦ってたな。ほんと厄介な相手だったんだぜ。地獄で鬼と戦をしようぞ。で、問題の金石城はあれ、ほぼ壊滅状態じゃん。援軍を送らねばならんか。もう少し攻略には時間がかかりそう。同時進行で南へ攻め込めばいいだけだから。ご命令をください。城攻めに行きましょう。
どんどん動員していく。お指図を頂戴したく。南へもな。内政頑張ってるから動員力が上がってる。久しぶりに国高増強で500とか上がるのを見たいんだぜ。100ばかりで頑張ってるからな。よくて200なんだぜ。最後の抵抗というより邪魔者排除的な感じで。小笠原勢が壊滅。兵もそうだが耐久が回復するのも辛いな。200が上がればいい方。泉城付近で島津勢と激突。これくらいなら瞬殺だな。突撃がうまく発動すればな。軍隊を一撃で壊滅させて。残りは義久だが7000近く率いているのか。突撃で削るのは厳しそう。仕方ないので勝頼と吉信の強撃で。我が戦法にて押し通る。撃破。義久はなかなか打ち取れんな。逃げ足が速いのか、大名打ち取りは別な確率なのか。退くしかありません。泉城は最後の抵抗に出てくるか次第。金石城は修復されたか。ほんと隙なく直してくるよな。攻め続けないことにはというところだな。泉城では最後の抵抗をしてきたので合戦で撃破してやるんだぜ。問題なく勝利。たたどちらにも逃げられたんだぜ。壊滅させられないとはな。そのまま泉城を攻略。金石城攻略前に薩摩平定したら笑えるな。さすがにないとは思うけど。薩摩と大隅にどんどん攻め入っていく。無念にございます。榊原さんが。おいおい、マジかよ。そういえば関ヶ原の戦いで受けた傷でお亡くなりになったような。病死扱いだからその年にということか。金石城を攻略できそうな予感。最後の抵抗を排除できるかだな。申し訳なし。援軍がどんどん来てるから問題なし。敵ではありませぬ。この攻略した。これで全力でなんかできるな。こんな城に時間をかけたのは大問題だけど。ここで安家か。異国の地で処断される運命だったんだな。これで残り4つ。あとはおせおせで行くだけなんだぜ。すべての城に部隊を派遣してるから島津勢が右往左往してる。問題はこの構成で攻略しきれるかなんだぜ。さすがに難しいと思うけど。伊作城は攻城戦を開始した。内城とか時期城はもう少し時間がかかりそうなんだぜ。高山城は攻勢準備中。我が敵でなし。なかなか激しい戦いに。城攻めの消耗からの壊滅ばかりだが。何をすれば。カジキ城も強行開始。向けねばならぬと。これまで。伊作城は全滅したか。いけそうでいけないもどかしさ。姫武将ばかりだと攻めが苦手だからな。見せどころか。まずは伊作城攻略。あと3つだな。敵将は逃がせません。これは全員あの良い気だ。長年の抵抗に報いてやらんとな。ここで内城の最後の抵抗で義久が打って出てきた。負ける合戦じゃないな。騎馬突撃で終わる程度の兵数しかいない。一思いにやってやろうじゃないか。ここで義久が討ち死に。ついにやったか。最後の最後に感は半端ないけど。もう少し早くお願いしたかったな。義久討ち死にで島津家の当主は義弘に。もう島津勢はそんなに残ってないだろうからな。ここで怒りの台風さん。久しぶりに来やがったか。まあ直撃だよな。しないという選択肢はないだろうからな。ほぼほぼうちの領土だな。それか同盟か従属な。気にせず戦い続けるんだぜ。ここで内城攻略。残り2つだな。ここまで来ると内政とかどうでもよくなるよな。あ、佐々木小次郎。武蔵もいるのか。いたら多少は盛り上がりそうな気配。これまで下がります。カジキ城攻略。残りは高山城だけだな。ついにここまで来たな。
ミルルも行くか。お母さんはなんでこんなとんでも能力なんだろ。ブリューメインということなんだろうな。島付け最後の城、高山城は包囲中。今の兵数じゃ攻めきれないだろうな。とにかく高山城に迎える城や部隊は向かうんだぜ。榊原さんだけじゃなく安藤ちゃんも危ない。かなり初期から使えてくれていたからな。高山城はゆるゆると攻め、抵抗もなくそのまま攻略。よしひろはもう諦めてたのか。城を枕に討ち死にじゃなく降伏の道を選んだか。これで憎き宿敵島津家が滅亡。こんなに長く戦い続けるとは思っていなかったんだぜ。ほんと、もう少し早く終わると思ってた。とにもかくにも、これで武田騎馬軍団の戦いはおしまいなんだぜ。天下統一じゃないのが少し申し訳ないけど、ここからもう一頑張りするのは厳しくてな。ただ、ここで終わるのはなんでか受任イベントが起きなかったから。どういうわけか、前までうるさく来てた受任イベントが全く来なかったんだぜ。なんでかはほんと不明。なので、こんな形での終わりとなるんだぜ。申し訳ないけどご了承ください。最後の島付けを続滅させて終わるか。残ったのはこの3人だけ。ヨシヒロも71歳か。最後まで頑張ったもんだ。てか、能力がすごいことになっているな。小卒をもう少し頑張ってほしかった。というわけで、いろいろ片付いたところで武田騎馬軍団の戦いはおしまい。ご視聴ありがとうございました。